こんにちは、Fスターの丸山です。さあ今回やっと公開されましたね。みんな待ってた人も多いと思うんですけども、ジョーカーの2作目フォリアドゥでございます。はい、こちらをね公開2日目土曜日見てまいりました。はい、で今回はですねネタバレありレビューいきなりやっていこうかなと思っております。はい、もう前作すごいヒットしましたからね、楽しみにしてた人も多かったと思うんですけども、本国での評価みたいなところが軒並み悪いと、ということでね、おやおやどういうことだみたいな感じで思ってた人も多かったと思うんですけどもね。はい、まあ蓋開けてみたら結構思うところが僕の中でもいろいろあったなと思った作品でございました。はい、というところですね。もう5択はいいかっていう感じで、もう早速やっていきましょう。まずはね前作をちょっと振り返りたいなと思うんですけども、前作のジョーカー1作目2019年にあった作品ですね。これがね何でしょう、まあ、結構危ない作品だなという感想でして、僕の中ではアーサーっていう人物に、徹底的にね感情移入させて、でその後にどんどんね危ない方向というかやばい方向にアーサーが進んでいくので、誰しも持ってるような暴力性みたいなところが肯定されるような作品になってたんで、で最後の民衆がねこう盛り上がってるところ、あの民衆がどう見ても観客たちにしか見えないっていうねところがあって、すごい危ないなと思ってね、このねジョーカー1作目を見て暴れちゃうというか、かなり無軌道なね行動に出る人がね結構出てきてもおかしくないんじゃないかなと、思うようなね、危険な映画だったなと思います。そのぐらいね出来が良かったってところですね。危ない映画だなとは思うんですけども、すごいなと、単純に思うね、よくできた映画だったなと思いますね。絵もねめちゃめちゃいいし、選曲も良かったしね。あとなんといってもホアキン・フェニックスの背中ですよね。はい、説得力がすごいです。はい、っていうところで、すごい作品でございました。で2がやっと公開しましたというところで、なんでこんな評価悪いのみたいに思ってたんですけど、まあ実際見てみたらまあ分からんでもないなという感じでしたね。結果的に前作をかなり否定する作品になってたというか、だから本当に前作を好きであればある人ほどがっかりするんだろうなっていうのはなんとなく思いましたね。まあ、さっきも言ったようにね前作は危ない映画だったなという感想を僕は持ってたんで、なので今作はむしろ納得がいったというか、なんか安心しましたね。はい、まあそうだよねって感じを、僕は思いました。なんでそんながっかりとかはあんまなかったです。ただめちゃくちゃいいじゃんとか傑作っていう感じにはなってはないですね。むしろその挑戦的な部分がすごい多くて今作はっていうところと、あとはその、まあ、前作のケツ拭きというか、まあ、アンサーっていうところ、ジョーカーっていう作品と、それが与えたもの影響っていうものを、自ら終わらせにかかってるってところは、すごい価値がある映画だなと思いましたね。でまあねやっぱ今作も、撮影ですね、これがやっぱり良かった。撮影というか、まあ、ルックかな、はい、これが本当によく、できてたなと思いますね。まあ、前作本当にあの階段で踊ってるシーンとかさ、あのスローで廊下を歩いてるところとか、自分の靴の皮をこうほぐしてる背中、アーサーの背中とかさ、すごい印象的なね陰鬱なカットみたいなところがすごいいっぱいあって良かったですよね。はい、であとルック的にもジョーカーっていうところでやっぱ緑っていうのを意識したルック、全体的に白も緑がかってるような結構極端なルックになってて、それもかっこよかったなと思ってました。はい、で今作はどうだったかっていうと、まあ同じようにね印象的なカットもいくつかありましたね。アーサーが上見上げたら傘の色がこう結構ビビッドな色になってたりとか、あとシルエットですね、タバコ吸うシーン、獄中の中でタバコ吸うシーンですね、そこでシルエットがこう出てきて最後に暗転するみたいなショットがあったりとかね、あとミュージカルシーンも全体的には色が多くてすごく見てて楽しいルックというか色使いと構図になってたなと思いましたね。でやっぱ終盤のねワンカット、長回しのワンカット、これがね素晴らしかったですね。爆破の後そっからしばらく長いカットが続いてましたけども、いやーすごい、あのまず音がないところから始まってこう徐々に音が拾えてくる、で音が入ってくると徐々に状況が分かるようになってくるっていうね、観客とアーサーがこう完全に呼応してるんですよね、あそこのワンカット、あそこすごく良かったなと思います。絵的な前作との違いっていうところだと、
今作はそのミュージカルシーンがすごく多かったので、そのミュージカルと、現実ルックというか、まあ、色の配置でそうやって区別できるようになってました。前作はむしろシームレス、どっからが現実で妄想なのかっていうのが、分かりづらいようにこう一貫した、色の使い方をしてたんですけども、今作は、そこは分かりやすくするようになってましたね。ミュージカルシーンではいろんな色を使って結構カラフルなね、まあ、セットだったり衣装になってたんですけども、その現実のシーン、獄中のシーン、獄中だからね、そもそもねほとんど灰色っていうところ、裁判所もまあジョーカーの衣装以外はほとんど色のバリエーションがないような絵作りがされてましたね。っていうところで、前作よりもこの妄想のシーンと、現実のシーン、ここの区別がすごくつきやすくなったなというところですね。で、今作の良かったところって、ちゃんと1作目のアンサーになってたところですよね。はい、これが本当にしっかり良かった、これで安心できたってところで、前作がこのアーサーの主観で描かれた、作品だったので、かなり客観的にね、アーサーがやったことっていうのを客観的に見て、でさらにこう追体験というか、このずっとその1の話をする、だから僕たちが見て、あ、面白かったなって思ったあの1作目ね、一作目のアーサーが殺人したシーンでやっぱ興奮しちゃってましたよね。カタルシス感じちゃってたんですけど、そこをね断罪していくんですよね。そりゃ居心地悪いわなという感じで、うん、そりゃ低評価にもなるわなって感じなんですけど、客観的な視点っていうのは絶対必要だと思うしね、っていうところで前作のアンサーにしっかりなってたなと思うし、あとそのリーですね、ハーレークイーンが出てきますけど、この人がファンの代表みたいなね、観客の代表みたいな感じになってましたね。ジョーカー一作目を見てもう盲信的にね、ジョーカーが好きになった人、あの再現ドラマもね何回も見たよみたいな言ってたし、まあそういうところでね、まさにじゃんみたいなね、ジョーカー好きで、もう好きで好きでしょうがなくて、ジョーカー2を楽しみにして見に来た客がいいですよね。まあある種メタな構造になってて、すげえ挑戦的なことやってるなと、かなり感心しましたね。今作ね、前半ラブストーリーで後半が、裁判劇になってましたけど、だこんな感じになるとは全く思ってなかったからね。僕自身も今作に、ジョーカーとハーレクイーンがねこう暴れ回る姿みたいなね、悪のカリスマとして、いろんな犯罪をしていく、富裕層をねこう潰しまくっていくみたいな、パンクイズムみたいなねところをめちゃくちゃ感じるね作品になると思ってたんで、なんで僕もここは結構ね肩透かしというか、あっけに取られた部分だったなと思いましたね。まあただでもその観客が求めてるものの逆をつくみたいなところも、それもなんかジョーカーらしいというか、そのジョーカーっていうキャラクターらしいなと、ジョーカーの本質なんじゃないかなみたいな思ったりしつつね、はい、っていうところですね。で最後ね、自分の行いが巡り巡って、殺されて終わるっていうところ、伏線回収的なところの、面白みもちょっとあったりしたんですけど、まあここでね結構その賛否分かれてんじゃないかなっていうのはやっぱありますよね。ラストオブアスっていうねあのゲームがあるんですけど、それの2作目ですね、それもとあることがね序盤に起きて、でそれでねすっごい評価が悪いんですよね。あのゲームにはそれ以外のところもねちょっといろいろ思うところはあるっちゃあるんですけど、このシリーズの主人公がね、前作あんなに覚醒してよしやってやるぞ、こっからジョーカーの時代だと思ったら全然なんか覇気がなくて、途中法廷でちょっと元気が出たなと思ったらあんまりしっくりきてなくて空元気なだけで、結局小心者のあのなんか優しいねアーサーだったっていう、でそれでそのまま刺されて死んじゃうっていうね、それは救われなさすぎてね、怒るのはわかりますよね、確かに。はい、ただ僕的にはね、なんか納得というか、いやこれ偉いなとめちゃくちゃ思いましたね。作品としてけじめをつけたってところ、現実の社会に与えた影響をこう自分で尻拭いしてるっていうね、それがすごいね清いなと思ったし、金稼ごうと思えば3、4、5とできるぐらい、それぐらいヒットした作品だったと思うんですよね、1作目が。なんですけど、まあ、お金に走らないで社会にどういった影響を与えるのか、でどうやったらこのシリーズをきれいに終わらせられるのかっていうのを、考えて、そっちにその作品を良くするために2で終わってくれたっていうのが、この勇気ってなかなかできない、会社としてなかなかできないと思うし、監督としてもね自分がこう作ったシリーズをね
自ら終わらせられるっていうのはね、すごく羨ましいことだなと思いますね。やっぱねこの最後のなんか結末の仕方的にはやっぱ僕はレディープレイヤー1をちょっと思い出したりして、あのスピルバーグの作品ですね、僕すごい大好きな作品なんですけど、レディープレイヤー1も最後はそういったね現実で生きようみたいなメッセージで終わる作品なんですよね。だから映画に浸ってないで現実生きようよっていうね、変な悪いことしねえで真面目に現実生きようっていうね、なんかそういった逆にポジティブなメッセージをねもらって帰れたかなと思いましたね。後日の丸山です。一個ね言うこと忘れてたんで後撮りで撮影してる感じなんですけど、これはエンターテインメントだっていうね、セリフというかミュージカルの部分かな、そういったワードがね結構出てきてたんですけど、これ何なのかなと思って、このジョーカーっていう作品が映画であるとエンタメであるっていうことをそこをねずっと言いたかったっていうか、現実と映画を履き違えるなっていうところで、そこを伝えたくてこれはエンターテインメントだっていうワードがねずっと出てきてたのかなと思った感じですね。前作をね、ちょっと履き違えて、捉えてしまって、実際にこう暴力的な行動を取る人がね結構出てきたってところで、みんなちゃんと区別をつけようってことで、これはエンターテインメントだってセリフがね結構何回も、印象的に入ってたのかなというのを思いましたっていうところをねちょっと言いたくて後取りした感じでございました。はい、当日にお戻しします。はい、っていう感じでね結構いい感じになんか締めちゃったんですけど、ちょっと気になったところやっぱりあって、はい、それを喋っていきたい。やっぱねミュージカルシーンですよね。はい、絵的にねやっぱ派手なところがあるんでいいんですけど、やっぱその話がね止まるっていうか結構なんだっけみたいな、なんか飛ぶんですよね。自分的にもどんな話だったっけって飛んじゃう、若干飛んじゃうし、次のカットにこうシームレスに繋がってない、結構バツッとジャンプするんで、結構分かりづらくなるっていうね、そこがどうしてもあったなっていうところですね。はい、っていうのと、あと序盤、まあ中盤ぐらいかな、3曲連続ぐらいでね歌ってるところがあって、そこがやっぱね分かんなくなった、さすがに歌いすぎかなっていうところですね。それはちょっと思ったりしましたね。今言ったそのミュージカルのところにもちょっとつながってくるんですけど、その最終的にどこ行くのか分からなすぎるっていうねところ、これがちょっと惜しかったかなっていう気がしてて、読めない展開みたいなところは全然ありというか、まあそうあるべきだと思うんですけど、分からなすぎるのってちょっと良くないんだなっていうね、っていうのを今回、感じまして、どこに向かってんのか見えなさすぎてなんかふわふわしてんすよね、ずっと全体的に。例えばマーベルだったら、最終的にねラスボスがいて、そいつをね倒すために、ずっと戦っていくわけじゃないですか。でまあ今作は最終的に行き着くゴールがあまりに見えてなさすぎて、これどこに向かってんだろうって、この会話はどういう意味があるんだろうみたいな、どこのシーンが重要なんだろうみたいなのがなんかあんま整理がつかなかったですね、自分の中で。もうちょっとラストを示唆させるような、まあ、そういうシーンがあったりしたらもうちょっとね集中して見ることができたんじゃないかなと思うんですけど、なかなかその辺が見えてこなかったかなというところでありましたね。別にねそういう映画ねいっぱいあるし、なんならそのなんだろう、アート系の映画なんてそんなのばっかだしね、ジョーカーでそれをやるとは全く思ってなかったんで、そこもちょっと意地悪で監督が仕掛けてきたポイントだったのかなって気もちょっとしてます。はい、だからわざとやってんじゃないかなっていう気もしているところですね。最後の裁判のところでね、ジョーカーが自分はアーサーだって ね言ったところで観客がねめっちゃ興ざめして帰ってったんですけど、まさにこの作品を見てる僕たちも同じ気持ちになってて、もう見てる人の感情の誘導の仕方がうますぎるなと思いましたね、トッド・フィリップスは。1作目2作目通して、なんで全然見て後悔とかは全然してないです。金返すとか全然思ってないです。はい、クオリティはすげえ良かったなと思いますね。はい、というところでございました。これはね見た人によって感想全然違うと思うんでね、皆さん感想コメント欄にもらえますと幸いでございます。はい、でよければね高評価チャンネル登録もよろしくお願いします。概要欄の方にいろいろ貼ってありますんで、そっちのチェックもよろしくお願いします。はい、それじゃあまた。